はい、完成しました。ヤムウンセンとタイのカレーですね。今回10キロオーバーです。まだね、ここちょっとルーこっちにね残りあります。 おそらく足りなくなるんでね。じゃあね、早速食べていきましょう。いただきます。今日はシンハビールがあればよかったんですけど、ないんでキリンさんのビールで乾杯します。うん、乾杯言うの忘れた。乾杯。うまい。じゃあ食べていきましょうかね。ヤムウンセンから春雨のサラダですね。うん、うまい。これね、もう具材今回これですけど、お好きな具材入れて作ってください。次はカレー行きましょう。そら、ね、10キロオーバーなんですけど、水分が多いんでね、いけるでしょう。カレー、いただきます。うまい。カレーはめちゃくちゃうまい。最高。今回ねペーストから作りましたけど、今ね面倒くさいんで、皆さんはねもうペースト買ってください。レッドカレーだったりグリーンカレーだったりイエローカレーだったり置いてあるんで、売ってあるんで、ね、これ買えばもう一瞬で作れますね。すごく量が多いんで、どんどん食べていきましょう。他にね、こっちがね、きついです。うん、熱い。ヤムウンセンがね、きつい。こっちの方がきついです、カレーより。カレーはね、水分多いから食べやすいですけど、だんだん辛くなってきた。
くなってきたら投入。ごちそうさまでした。辛い。口痛い。いやー、食べましたね。食べきりましたね、これは。もうね、途中ね、すごく飽きちゃって、どうしようかと思いました、本当に。こんなに同じものいっぱい食べるとね、やっぱりダメです。違う種類がないとね。次回は、何を作りましょうかね。まだちょっと次回まだ考えてないです。これから、今日はね、もうお腹いっぱいで考えられないですけど、また考えて何か作りますね。次回は。ご視聴ありがとうございました。Oh my.